疲れ様でした。なんか今日はね、明日なんか感情かなんかでイベントがあるみたいで、準備中みたいなのがすごいですね。で、ちょっと私も、大丈夫かな、会場の方は大丈夫かな。週刊ブルースね、もうね、快進撃通りで、今月も、49キロ。4日目にして49キロ来てるんで、このペースだと、4だから5倍 ?5 倍ぐらいしてる、6倍ぐらいすればいいのかな。すごいですね。7倍までいかんですよ。5倍、6倍すると300キロ。今月300キロ、本当になんかびっくりしちゃうよね。でも、かもしれない。